いや、まだいっぱいあるんですよ。そこ
演奏を聴いて気持ちよくなって、私たちのこのおかしな演奏を聴いて指さしてもらって免疫を上げてウイルスやっつけましょう。今日はよろしくお願いします。皆さんとのこの出会いを祝して出会いになんだ乾杯でエンクレントロス出会いという曲です。もともとが始まったコンサート、今回2回目になります。去年もやらせていただいて、で念のため言っておきますけど、今日ハッピーバーテンボーイズ出ませんので、コンサートということで、強力なゲストをお呼びしたうちの一組だったんですが、もうね、洋館が揺れるんじゃないかっていうぐらい盛り上げてくださったんですけど、今日出ません。ハッピーマイ目当ての方は、最後によかった、今、ハッピーマイ目当ての方に帰られちゃ困るんです。というなんですが、本当素敵な建物なんで、休憩時間にお隣が応接室になっていてね、すごく素敵なソファーとか当時の調度品なんても残っ
っています。ぜひそちらも覗いてください。休憩時間じゃなくてもちらの演奏の時あ、いいですいいです。長いんでね、多分ずっと演奏まで聞いてると非常にもう肩も凝ってとかなので、いたたまれなくなったらどうそうぞ一息入れていただければと。ご近所ね、ご協力、その辺はご協力いただきたいと思います。こんなことばっかりいいのかな。ティオイルマという曲をやります。今回繰り返しのスリム楽団、繰り返し一発目です。ね、いっぱいいろんなもん繰り返します。これじゃない。テンパってますね。いや、そうです。はい。テンパってないよ。はい。右から。右から。終わらないんですよ。はい。だんだん気持ちよくなってきませんか。前に演奏だと気持ちよくなって、私たちがやってるうちにだんだん気持ちよくなってきて。みんなだんだんドキドキしてるんですよ。フォルクローレはそのアンデス地方のペルーとかボリビアとかアルゼンチンとかエクアドルとかわかんないでしゃべってるんですけど、そっちの方に伝わる民族音楽の総称なんですね。で、私たちは主にボリビアの曲をやることが多いのですが、これはどこの？これもボリビア。サンファニートは、いや、
エクアドルだ。エクアドルです。失礼いたしました。です。で、いろんなお祭りで演奏されて、でそこでダンスをする伴奏になっている曲が多いと聞いています。なので、そんないろんなリズムもお楽しみいただければ幸いです。今のはサンファニート。ちょっとノリノリすぎちゃいましたね。だそうです。もうちょっと淡々と進む感じですかね。2倍ぐらいあったんですよ。あ、中さんが。なんか入れ組みすぎてて、今どこにいるのかわかんなくて。さっきうちらもわからなくなりかけてたのは皆様に伝わりましたね。何かが起きて、あれみたいな。サイゼリアの間違いされてる。難しいらしい。はい。ニータカンガという曲をやろうと思います。あ、ここのケーナを吹く人の勝負曲。だそうです。困った。大変です。毎年福島の方で、フォルクローレの愛好家が集まるコスキン・エン・ハポンという毎年福島にみんなこうフォルクローレ好きな人が集まってマニアのフェスです。するんですけど、今年台風で中止になっちゃったんですよ。で、福島組んだりまでわざわざ行くのに演奏できる曲が2曲だけっていうちょっとおかしなイベントなんだけども、頑張ってその2曲を練習してきたのに台風で全部中止になったので、幻の演奏曲、まだコスキに出してないルニータカン。小さなお月さん。はい。緊張してます。はい。お約束だなこれは。ハードルを上げて自分でそのハードルにつまずくという。はい。もう一回やろう。できるかな。すいません、もう一回お願いします。はい。
普段と違うとね、いただこうかと思います。そうか、俺らがやってるのと一緒だよ。反省の目はここでどうぞ。まずここからいきます。笛を吹かせてもらっております。時々歌わせてもらっております。先ほどミルカの皆さんは MC 募集とかって言っていただいてたんですが、我が水楽団全パート募集中であります。こんな感じなんで、なんだ俺の目いけんじゃねえと思う方、ぜひご連絡をください。お待ちしております。佐野と申します。よろしくお願いします。次の人じゃあ始めて。ギターを担当しています浜崎と言います。はい。弾いてるギターはクラシックギターです。フォルクローレではナイロン弦を使ったクラシックギターが使われるようになっています。ちょっとした紹介です。パーカッション時々チャランコ磯村です。スイングは入れさせてもらって5年ぐらいですね。学生の時からやってるんで、フォルクローレ歴は20年ぐらいです。チャランゴとパーカッションちょっと上がってますね。非常に大丈夫、間違えても大丈夫。みんな温かいから優しいから。はい、今井きみ子と申します。今日は赤い帽子でちょっと目立とうと思って、これの様相でねやってきました。還暦は過ぎてますね。似合う、やっぱりありがとう。よろしくお願いします。笛を吹いたり歌を歌ったりおしゃべりしたりしてます。私も佐野と言います。住所が同じで名字も同じだけど兄弟じゃないみたいな感じ。あとはご想像にお任せします。だから本当に親子って言った人がいても子供？怒られるよ。なんだっけな。言おうと思ってたんですけど。なんか言おうと思ってたんですけど。ねえ、次行きましょうか。まだ。本当に何言おうと思ってたか飛んだんで後で喋ります。今日も夜。思い出しました。普段は公民館が主催する公民館祭りとか、地域のイベントとかでよく演奏しているんですが、今日はですね、普段音楽のところでは合わない、あんま音楽関係ない人がなんかその辺とかその人が聞いてて、なかなか居心地悪い感じなんですが、仕事の時にあんな楽しい顔したの見たことないじゃねえかって言われるのを目標に今日は頑張りたいと思います。はい、そんな5人でやってきましたスイング楽団ですが、トリニダーどうしよう。トリニダーからやってきたという曲です。はい、伝承曲と言われています。どこかの市場でみんながこう仕事の合間に寄り集まっておしゃべりをしている時にこんな男がいたそうです。俺はトリニダーから来たんだぜ。車じゃないの、トラックじゃないの、俺は自転車に来たと。人力車みたいなやつですか。そうですね。俺の人力車今の車このから死んじゃうだろう。俺の全然平気なんだから。もうギアもガンガン入るぜみたいな曲だそうです。ドキドキしてきた。よし。いきます。いいですか。Porque no se puede, que
ラ、セグンダ、テルセーラ、1足、2足、3足、自転車こぎながらギアチェンジしてたからなんですね。鼻歌混じりにトリニダーから荷車を積んでフラッとやってきました皆さん、そんな曲でした。今日冒頭でもご紹介しましたアンデスのボリビアの福岡エリちゃんに来てもらっています。小平くんだりから今日来てくださいました。ありがとうございます。で、福岡さんは今2代目の店主なんだけれども、先代の福岡実さんに私たちは初めてケーナを教わりました。で福岡さんにケーナ以外のいろんなことを教わりました。音楽に、フォルクローレに関係あること、フォルクローレじゃないけど音楽に関係あること、音楽に関係ないこと、本当にお嬢さんがいるところで言うのもなんですが、もう頑固親父で、でも人が大好きで本当に優しくてあったかくて、なんですかね、心の広くて深い本当に素敵な方でした。で、なんで今回三島のミルカと、神奈川のスイム楽団が一緒にこうして演奏できるようになったかというのも福岡さんのご縁なんですね。でまだ私たちもピヨピヨだった頃、まだ今でもですよもっと始めたばかりの頃といいますか、三島に面白いグループがいるんだよって、三島に同じようなグループがいるんだよって教えてもらったんですよ。グループがあるんだって、その本当いいやつらが集まってる。でその近くにボリビアの料理を食べさせるお店があって、そこを根城にして、そこ集まって楽しくやってるやつらがいるから、今度行ってみなってずっと福岡さんから言っていただいていて、そう言っていただきながら今インターネットでいろいろ交流もできるので、その関係で実際にお会いすることができて、でコンサートに呼んでいただいたりとか、平塚でただ私たちは、公民館のお祭りに出るつもりでいたのに、ふっと見たら大きい人とちっちゃい人がなんか駆けつけて、内緒で駆けつけてくれて応援してくれたりとかの楽しくお付き合いをさせていただいています。で今回もこういう形で一緒にコンサートができるっていうのを、多分福岡の辺でニヤニヤしながら見てると思うので、ゆかりのある方は挨拶して帰ってください。はい、そんなわけでブースまでぜひ見ていってくださいね。はい、あと2曲やります。繰り返しのスイム楽団第2弾、ローリレーです。ローリレーは、ローリレーです。はい。お願いします。
これで一部ミルカさんとスイッチガスさんの映像が終わりましたので、休憩に入ります。で、14時半、2時半からまたこの場所で、行いますので、ございますと思いますけれども、ちょっとの間休憩して、ちょっと風が冷たいんですけれども、空気を吸ったりとか、案内したりとか、ちょっと